去年さ、うん高ぼっち行きたいと思ってたら結構長い間あそこ通行止め、うん冬の間ね、うんうん行けなくなるの知らなくってさ、あ、見晴らしがいいんだっけ。多分ね、確かあと運が良ければ雲海が見えるへー場所なんだって。ただそのためにはめちゃくちゃ早起きしなきゃいけないから5時6時ぐらい。6時じゃ遅いんじゃない？マジで。まあ早く起きれたら行ってみようかな。うんうん。あ、そばの花が、ここ今が満開かも。直売所。よし行こう。どれがいいかな。こっちのかぼちゃいいかな。ここまで大きくなくてもいいか。これ何？バターナッツにしようかな。これねっとりしてるこれ確かなんかスープ向きだったはず。どの形がいい？なんかこのさ丸っこいのが使いやすそうだな。そうだね。これにしようかな。うんこれもここ持ちやすいひょうたんの形も可愛いんだけど。ひょうたん今回はこっちにする。ねえ見て、森のカスタードクリームポポーだって。ちょっと買ってみようか。どうしようかな。ちょっとじゃあこの黄色っぽいのにしてみようか。うん楽しみ。ね。ポポー。枝物がいっぱいある。欲しいけどちょっと今買えないね。明日帰りにまたここ寄ろうか。いい？すっうん。ごい欲しい。お金とかすごいいいのに。今日雲がかかってるけど、あれがなかったらすっごい山ここ綺麗に見えるんだろうね。ねお、なんか急に開けてきたね。ね高原な感じが出てきた。おお、ちょっとおうだいぶくれくれだったね、ここまでの道も。ね。大丈夫？いやもうだいぶ気分悪いですよまあでもすごい、ちょっとこれ見たらテンション上がってきて、よいしょテンション上がってきた。うん。あーすごいすごいおお。綺麗。ここかな。あ、こっちがあれか。わあ絶対いい景色じゃん。いやーすごい。結構ちっちゃいねこのやつ。ね、ちっちゃいね。ゆっちゃんぴったりだ。でこうやって椅子もテーブルも簡単に出せるからいいよね。いいね。もうこれで完成。気持ちいい。あれ、いいじゃん、ベンチシート出してあげるよ。いい、これがいいです。ふかふかつける。気持ちいいよね。せーの、よいしょ。こんな感じない。
はい、それじゃあせんゆりとか頭が当たってるよ。洞窟の中に入って洞窟なのここ。よーし、洞窟ついてんだ。この下にあんな木よ。バランス。久しぶりに立ったら不思議な形になったねえ。なんかいろんなところが出てくる。でも斬新でした。結構こういうとこからあれ落ちていいんじゃない？そうだね。よし、ゆいちゃんアイス食べよう。温かいコーヒー飲みながら食べる？うん、そうしよう。ね。ちょっと寒いからね、思ったより。いや、急に寒くなってきたね。うん。ちょっと霧が晴れてさ、あっちに街が見える。マジで？見て見て。あ、ユリが見える。ユリもいいんだけどさ。ほら。あ、本当だ。しーちゃん何飲む？コーヒーがいい？コーヒー。私紅茶にしようかな。ヒュッテのコップでコーヒーを高ぼっちで飲む。なんかいいね。長野に住みたい、長野に来たいってすごく思った気持ちが蘇るというか、何わかる？憧れのコロボックルみたいな。懐かしいな。1年ちょっと前なのにね。うん。でもあれまだ行ってないんだよ、多分。コロボックル。また行きたいな。ねえ。今日おやつ用にロールケーキを買ってきたから。ロールケーキ。うん。しかもしんちゃんが絶対好きなやつ。あ、ミルクレープのか。そう、ミルクレープのロールケーキ。絶対うまいじゃん。でしょ？はい、切れた。まあ、大きさが全然違う。争奪戦だな、これは。まっすぐ？いただきます。いただきます。ちょっと結構これグラグラするから落としそうになる。ミルクレープ食べたらさ、うん。あっち行ってみようやな、坂。うん。坂登れるようになってたじゃん。なってるね。うん。なんか見晴らし良さそうよね。そうそうそう。なんか寒くなったりちょうどよくなったりして。ね。あの霧みたいなのがバーってくるとさ、一気にふーって寒くなってね。うん。今すごいちょうどいい。風が今収まってるかうん。落とすって、ああ。大丈夫だった。なんかこの道もいいね。な。ねえ。ゆり。どうしてもリボンはしたいんだね。お、なんかすごい開けているじゃん。あそこまで行くのかな。思ったより遠い。あっちがあの先。うん。高ぼっち高原。
こが展望台かな。近くでよかった。わあすごい。うわすごいしんちゃん。あ諏訪湖だ。すごいね、富士山も見えるんだね。こっちこっちこっち。動かないけどしたよね。動いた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 。逆にすごいどんだけ動かんのあの人。面白い形になったね。ねえ。でもこれでさ、ここは結構空いたから焚き火しやすくなったかも。これで平行になったから、いいかな。まずはこれをで、わあすごい、そういう風になるんだ。めっちゃ簡単だね。いいじゃん。ねえ、これメッシュになってるけんさ、うんこっから炎見えるんじゃない？うん。よいしょ、ついたついた。お、映った？うん、映ったね。すごい。ねえ、ちょっと火ついてきたよ。どうする？かりんとう食べる？あ、食べる食べる。今回かりんとう。あ、そばかりんとうね。そばかりんとう。パパとママのうん。特別おつまみ。うん。ミルキー乾杯。ちょっと肌寒いね、さすがに焚き火しても。ちょっとね。ちょっと焚き火を楽しんだら夕飯作ろうかな。あるよ。こっちにこうやって。
イレも寒くなった？はい、ありがとう。バブでふわふわ。ね、食べろ。火ついてる？火ついてる？ちょっと聞いてたよな。いいじゃん、松ぼっくり松ぼっくり。オッケー。松ぼっくり。入っちゃったよ。入ったね。今日入っちゃったよ。浮き上がる。大きい木を足さなきゃいけないじ見て触ってみて、これモコモコだよ。ゃん。本当はモコモコじゃん。パパにも触るモコ。ね、この中がモコモコだから。姉ちゃん、この中も同じモコだ。本当だ。よかったね。やったねおい。おお、すごいすごい。めっちゃ回るじゃん。すごい回るじゃん。ジャムになってください。そろそろテーブル用意してくれる？はいはい。ゆりさ、パパテーブル出したらさ、ちょっとこうハロウィンのやつつけていいよ。かわいい。今明るいけあれだけどさ、寝るときこれつけとこうよ。そうしようか。はい、みーちゃんこれは？それとかにつけよう。ここで。オッケー。3、2、1。じゃん。あら、ハロウィン。
え、なんであそこだけ赤いんだ。赤とオレンジと交互になってるよ。さあ、じゃあご飯運ぶよ。あゆっちゃんが運ぶ。いける。チキンバー美味しそうに焼けた。あ、ピッチャがサラダ持ってって。オッケー。今日は美味しそうでしょ。あ、クリスマスっぽくなっちゃったな。豪華なサラダだね。クリスマス。クリスマス感覚。はい、ゆうりの大好きなチキンバー。チキンバー。きゅうりの方に置いちゃったよ。パンスーパーママ持っていくね。せーの、いただきます。ミッキー乾杯。さあ、かぼちゃのスープ美味しくできてるかな。あー、うまっ。このかぼちゃ美味しいよね。うん、うまいね。ほんとスープ向き。ママの天才。どう？美味しい？超美味しい。ママ天才じゃん。でさ、うん。うん。パパ、うん。多分天才の味を味わえるよ。うん。パパ。やった。楽しみ。諏訪湖の方の夜景見に行きたかったんだけど。うんうん。ご飯食べたら行く？ちょっと見てみようかな。こっちの夜景も綺麗だったじゃん。うんうんうん。でも多分諏訪湖の方が綺麗なんじゃないかな。かもしれんね。いいね。あのパンスープにつけても美味しいよね。あ、絶対美味しいと思うよ。つける？つけるつけるつける。はい。超美味しい。私もその食べ方しよう。うん。めっちゃ美味しい。パリパリがめっちゃ落ちる。うん、めっちゃ濃厚。もうかぼちゃがさ、トロトロになるまでうん。煮たからさ、とろみがすごくなる。うん。さて。じゃあママたちさ、これ片付けとりあえず終わったから洗うの後でいいよね。うん。夜景見に行こうよ、夜景。諏訪湖の夜景を見ましょう。それで、はい。来てください。チェックを閉めてね。でもまあ寒いけどそこまでじゃなくてよかったね。ね一瞬なんかダウンとかえ。いるのかなとか思っちゃったけど、パーカーぐらいでよかったな。もう切れた。よし、じゃあ行こう。さあ、どんな夜景が見えるかな。楽しみだね。久しぶりに夜景見たけど綺麗だったね。綺麗だったね。夜景ってあんなに綺麗なの？ね久しぶりに見たな。え。さあ、どうする明日。日の出前に起きるか。まあ、雲海が見れるならちょっと見てみたい気もするね。まあ、雲海見えなくてもさ、うん。綺麗な朝日とかさ、うんうん。撮れたらいいよね。そうだね。起きてよ。起こしてね。 3回までね。オッケー。さあ、じゃあ寝る準備しよう。お着替えしよう、じゃあお着替え。
する？ゆいちゃんが寝てたらさ、小沢さんにパパだけ雲海だけちょっと撮ってもらおうと思ってたんだけど、一緒に行く？3人で行く？おう。そうする？しんちゃん。そうしよっか。せっかくだからゆうにもなんか、直に見せたいよね。ねえ、起きると思わなかったもん。ねえ、すごいじゃん、雲海。すごいね。ママ、これが雲海？そうだよ、ゆいちゃん。ほら、だってお山の下に雲があるでしょ。まるで海みたいじゃん。登りそうもぜひ。これだよ。ねまだ太陽が見おらん。色は見えないけど富士山も見える。あ、そうですね。初めてこんなすごい雲海見た。ねだってさ、北アルプスがあんなにはっきり見えてさ、その下に雲海が広がってるんだね。絶景だね。いや、今日全部北から中央、南、八ヶ岳、大岳山、全部見えてるのよ。富士山か。そう。こんなことってあるんかな。山の形がよくわかる。なんか興奮冷めやらないんだけど。ねね。いやー、ほんと綺麗だった。ゆうちゃん眠いでしょ。早起きしたもんね。いやー、でもゆうりが起きてくれてほんとよかった。ねで、こ
雲海まだまだずっとある、うん、ずっと見えてるね。キッチンから雲海が見えるとかすごくない？いいね。北アルプスと雲海が見えるね、ここ。このまま上にかけましてよし、OK。これで焼くと。うん。あ、昨日の果物切ろうん。う。なんだっけ、ポポ。ポポか。こうやってつくのね。ああ、なんかすごいすごい甘い。香りがめちゃくちゃ甘い。これなんでシャインマスカットとサニードルチェ。サニードルチェ初めてだよね。ねでもあれに似てる。私の好きななんだっけ。クイーンセブン。そうそう、クイーンセブンにすごく似てるね。ね。細長いのと美味しいかな。どうかな。どうだろう。長良のぶどう美味しくなかったことなんてないんだけどね。まあはい。すごい、長野のぶどう全部美味しいね。あ、爽やかだ、すっごく。へえ。甘爽やか。甘さはやか。クイーンセブンはさ、すっごい甘かったんよ。なんか残る甘さ。コクがあったよね。これはなんかそれをちょっと爽やかにした感じ。なんかもう甘いみたいな。ちょっとなんか知らない。全然わからない。うまくちょっと今甘いに爽やかさを出そうとしたんだけど、うまくできなかった。ね、美味しいよね。そんな感じだよね。熱がすごい伝わるよ、水で。濡れタオルで。濡れタオルやばいよ、ちょっと熱がすごい勢いで伝わってくる。よし、食べよう食べよう。美味しそう。朝食で言ったらさ、人生で一番かも。この景色。いや、それぐらいだよ。すごいわ。雲海って何時まで見れるんだろうね。ね。この時間でまだ見れてると思わなかった。すっごい甘い。あ、そうなんだ。これ果物食べてる感じじゃない。なんかケーキ食べてるみたい。そんなに？へえ。でもちょっと食べたい。でも確かに好き嫌いは分かれるかもしれない。南国のフルーツ感がすごい。わあ、味が言い表せないな。なんかポポって感じになりますよ。ちょっと歩いていいか分かんない。
私4ポポはさすがに無理だ。そんな感じです。ちょっと食べ出してみよう。ゆりもお手伝いしていいよ。ここお布団そのままだからさ、お布団畳んで。できた。ありがとう。あともう一個だね。大きなママする。